ヤング、その外は12番のサンライズジャパング3番手、4コーナーカーブから直線、外から早くも1番フォーエバーヤング先頭に変わった。フォーエバーヤング先頭、幅の真ん中伸びてきたのは10番のミッキーファイト。ミッキーファイトが2番手に上がってくる。内は食い下がって3番鹿島エスパーが200を切りました。先頭は1番フォーエバーヤング、迫ってきた10番ミッキーファイト、これ以上の争い。3番手サンライズジャパング、外からラムジェット、さらには新メネージ、フォーエバーヤングだ。これ今度は2番手に上がってきた8番ライゾマティクスが差を詰めていく。